最後に私も大好きなこの曲をもう一度一緒にやりたいと思います。タイトルだけお願いしていいですか？なんとなくなんとなく by 井上順。あ、違った。リードタンバリン。はい。どうやって始まりますか？どうやって始まりますか？カウントとか決めてなかったですね。テンポどのくらいで？誰から始まればいいですか？テンポをじゃあムッシュで。それは亜美ちゃんからじゃない？私？トントントンだ。あ、トントントン役ですよ。じゃあトントントン小原さんだ。じゃあトントン役なんで。いきますよ。はい。君と会ったその日からなんとなく幸せ、君と会ったその日から夢のような幸せ、こんな気持ち初めてなのさ、分けてあげたいこの幸せを、なんとなくなんとなく大声上げて叫びたい。こんな気持ち初めてなのさ、分けてあげたいこの幸せを、なんとなくなんとなくなんとなく幸せ、なんとなくなんとなくなんとなく幸せ。